これね気をつけないとね、時々ねこうブチンって取れて自分の顔ボカッとか殴って鼻血出ちゃうことあるからね本当に。で横目地こうやって取ってんじゃん、取ってたらブチンって取れてボコってお腹叩くの、ふっとか言って本当に気をつけてね、バーンなんつってさ。もうシーリングの撤去なら俺に任しとけだよな、まーちゃんな。いやいやえあ難しい、うん、俺なんかもう目つぶってやっちゃうよ。ちょっと取ってて、